うん、ああ、美味しい。かぼちゃの甘さがこの皮に効いて、ああいいな、これ相性がいいな。うん、合うわ、これ合う。はい、大輝です。今回はかぼちゃのそばを作りました。かぼちゃのそばってあまりね、皆さん聞くことないと思うんですけど、身の方を蒸して柔らかくしてから豆乳を使ってね、スープを作るんですね。で、皮の方はね、意図的に入れません。入れないことで、黄色がね、綺麗に残ります。で、僕は残った皮をおそばの方に練り込んで一緒に打つことで、そばの方に緑の色とほのかなね、かぼちゃの香りを足すってことですね。で、最終的に一つの皿でね、スープとかぼちゃの麺を合わせることでかぼちゃそばとしてね、完成しました。もうね、最近ではね、ハロウィンはもう日本でも一般的な行事になってますからね、創作でね、配給のね、かぼちゃそばを作ってみました。皆さんはね、おそば入れなくてもかぼちゃのね、スープだけ、スープとしてね、かぼちゃの和風シチューとしてね、皆さんね、作って食べられるととても美味しいと思いますので、ね、作ってみてください。はい、今回の動画が楽しかったら高評価と、そしてチャンネル登録の方もよろしくお願いします。はい、それではまた次回の動画で、大輝でした。バイバイ。